マッチ棒パズル。正しい等式を作る脳トレが全部で6問、おまけ問題付きです。では始めましょう。第1問。マッチ棒を1本動かして正しい等式にしてください。正解は7-1=6 となり、正しい式になりました。第2問。マッチ棒を1本動かして正しい等式にしてください。正解は5+1=6となり、正しい式になりました。第3問。マッチ棒を1本動かして正しい等式にしてください。正解は11+3=14となり、正しい式になりました。第4問。マッチ棒を1本動かして正しい等式にしてください。正解は5=5=6-1となり、正しい式になりました。第5問。マッチ棒を1本動かして正しい等式にしてください。
正解は56-18=38となり、正しい式になりました。第6問、マッチ棒を1本動かして正しい等式にしてください。正解は39×2÷3=26 となり、正しい式になりました。おまけ問題です。マッチ棒を1本動かして正しい等式にしてください。この問題が解けた方はコメントをお待ちしております。なお、他の動画でこの問題の解説をしていますので、終了画面または概要欄の URL からご覧になってください。